チャット GPT チームはチームでチャット GPT を利用するためのプランです。こんにちは、中村優太です。この動画では2024年1月にリリースされたチャット GPT チームについて紹介します。簡単に言うと、その名の通りチームでチャット GPT を利用するためのプランです。これでやっと生成 AI のチャット GPT が業務で使いやすくなりました。私のチームでも早速チャット GPT チームを導入しました。これまでチャット GPT を実験的に使ってみても良いというような曖昧なスタンスでしたが、これからは正式にチャット GPT を積極的に業務で使うという方針に切り替えることができました。この動画を最後までご覧いただくと、チャット GPT チームとは何かや特徴、導入方法が理解できるようになりますので、ぜひ最後までご覧ください。繰り返しとなりますが、チャット GPT チームはチームでチャット GPT を利用するためのプランです。特に中小企業をターゲットとした仕様になっています。以前からチャット GPT エンタープライズという大企業向けのプランは存在していました。しかしながら上場企業やそれに匹敵するような規模の事業者を意識したプランであり、価格も公開されておらず、OpenAI の営業担当に問い合わせが必要などハードルが高いものでした。従来チャット GPT エンタープライズを利用するほどの規模ではない事業者で利用する場合には、チャット GPT プラスを個人で購入してそれを経費精算するなどの必要があり、不便さがありました。チャット GPT チームはクレジットカードがあれば基本的にはすぐに使い始めることができますので、とてもハードルが低いです。チャット GPT チームの概要です。ライセンス数は2ライセンスからとなります。1人で使う場合にはチャット GPT プラスが適しています。費用は1ライセンスあたり、月間契約の場合月額25ドル、年間契約の場合月額30ドルとなります。ざっくり言うと、チャット GPT プラスと同様の機能にチーム向けのプランとプラスアルファの機能が追加されています。チーム向けの機能としては、一括メンバー管理、権限管理、オーナー、アドミン、メンバーが指定できます。支払いの一元化、企業で使う場合はこれが地味に嬉しい機能です。経費精算の手間が一気に軽減されます。チーム用のワークスペースの提供、社内限定で GPTs を共有可能。プラスアルファの機能ですが、ピーク時でもチャット GPT への一般的なアクセス、応答時間の短縮というように性能面でも優遇されています。ただし具体的な数値は示されていません。私の個人的な感想としては、チャット GPT プラスと比べて著しく性能が上がった感じはしていません。チャット GPT のモデル訓練には使用されない、初期状態でチャット GPT のモデルの訓練には使用されない設定になっているため、業務でもより安心して使うことができます。また新機能と改善点への優先アクセスが提供されます。どの程度優先されるかは情報が見つかりませんでした。各プランの機能などについての比較表です。まず料金ですが、フリーは0ドル、プラスは20ドル、チームは年間契約で25ドル、月間契約で30ドルです。エンタープライズは非公開となっていますが、おそらくチームよりは高いのではないかと推測します。フリープランは GPT3.5 しか使えないので、お試し利用や学習用です。本格的に業務で使うには、プラス以上がおすすめです。GPT3.5 に加えて、より回答精度の高い GPT4 が使えます。画像生成 AI DALL-E が使えます。高速レスポンスが提供されます。チームにすると、チーム用ワークスペースやチーム管理コンソール、請求集中管理などチームで使いやすくなります。チームでも機能が不足する場合には、エンタープライズの利用を検討します。シングルサインオン機能が提供されたり、入力と出力のデータが暗号化されて保存されるなど、より高度な機能を含むチャット GPT の全ての機能が使えます。チームプラン導入の流れを紹介いたします。チャット GPT にログインした状態です。左のサイドバーから Add Team Workspace をクリックすると、あなたのプランのダイアログが表示されます。私は今チャット GPT プラスを契約しています。なおチャット GPT プラスは後ほど解約します。チームを作成ボタンをクリック、ワークスペースに名前を付けます。名前は後で変更できるので、あまり深く考える必要はありません。例えば会社名を付けます。入力したらチームプランを選択。チームプランを選択する画面です。フレキシブルプラン、年間プランが選べます。フレキシブルプランは月額30ドル、1ヶ月単位の契約です。年間プランは
月額25ドルとディスカウントされるのですが、年単位の契約になります。私はフレキシブルプランを選択します。観点としては利用するスタッフの人数に変動があるためです。席数はライセンスの数です。最低2ライセンスからとなります。そして請求情報へ進むボタンをクリック、決済情報を入力します。支払いが成功しました。続ける。メンバーの E メールを入力すると招待することができます。自分自身も招待します。そして NEXT、 メンバー、アドミン、オーナーを設定することができます。役割に応じて設定します。そして Send Invites をクリックします。ワークスペースの設定が完了しました。チャット GPT に進む。はい、アンケートには適宜答えます。これでチームのメンバーとしてチャット GPT を使うことができます。なお、個人のワークスペースに切り替えたい場合は個人のワークスペースをクリックすると個人ユーザーとして使うことができます。次に個人アカウントのチャット GPT プラスを必要に応じて解約します。明示的に解約をしないとチャット GPT プラスとチームプランの両方の料金を支払う必要がありますので注意が必要です。左のメニューから名前をクリック、マイプランをクリック。チームプランを契約しているのにチームを作成と表示されるところが紛らわしいのですが、気にしないで手続きを進めていきます。私のサブスクリプションを管理するをクリック。プランをキャンセルします。内容を確認してプランをキャンセルします。アンケートは必要に応じて答えて次へ進みます。これでチャット GPT プラスの次回の決済が行われなくなり、チームプランの課金のみが残ります。そしてチームプランを利用するにはチームのワークスペースを選択して利用します。チャット GPT のチームプランを導入することができました。この動画ではチャット GPT チームの多くの特徴や利点について紹介しました。チャット GPT チームの登場によって企業でもチャット GPT を導入しやすくなりました。チャット GPT といった生成 AI を使うことが当たり前の世の中に一歩近づきました。皆さんのチームでチャット GPT を活用し、より生産的になることを目指しましょう。この動画を最後までご覧いただきありがとうございました。これからも AI のビジネス活用に関する情報を発信していく予定です。この動画が役に立ったらチャンネル登録といいねをよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。動画でプログラミングを学べるウェブサービスプログラス、ただいまプレミアムプランの初回14日間無料体験実施中。詳細は概要欄から。